ある水車小屋に粉引きの年寄りが住んでいた。ある日のこと、粉引きは三人の息子を呼んでこう言った。わしもすっかり年を取ったでな、のんびり隠居をしたくなったよ。そこでお前たち旅に出て働いて馬を手に入れてくるがいい。一番立派な馬を手に入れてきた者にこの水車小屋を譲ることにしようよ。そこで三人の息子は旅に出た。けれども末っ子のハンスがついてくるのが二人の兄さんは邪魔で仕方ない。やい、グズのハンス、お前どこまでついてくる気だよ。お前なんてね、一生かかったって老婆一匹手に入れられやしないよ。とうとう二人の兄さんは深い森の中で夜を明かしたとき、ハンスを木の洞穴に置き去りにして行ってしまった。目を覚ましてハンスは途方に暮れた。一体どこへ行きゃいいんだい。父さんに約束した馬はどうすりゃ手に入るのかな。するとその時、ハンス、どこへ行くのよ。振り向くと子猫が一匹。どこへ行こうか考えてるのさ、子猫ちゃん。私知ってる。あなた馬が欲しいんでしょ。それなら私の召使いにおなり、3年働いたら馬をあげるわ。へえ、人間のオイラが猫の召使いに。ハンスはちょっと考えたが、いいさ、父さんと約束した馬を本当にもらえるなら。ちょこちょこ走る子猫の後ろについていくと、小さな御殿にやってきた。そこにいるのは猫ばかり。猫の番兵、猫の召使い、猫のコックが料理して、猫の楽隊が音楽をやる。腹ペコのハンスはそこでたらふくごちそうになった。食事が終わると子猫は言った。
私、ダンスがしたくなった。ハンス、私の相手をしてよ。けれど、ハンスはこう答えた。おにゃ、ご主人の子猫ちゃん、おいらはここに働きに来たんだ。ダンスの相手はまた今度、おいらに仕事をさせてくれ。それじゃあ、いいわ。子猫は金の斧と鉄の斧を持ってこさせて、こう言った。どっちでも好きな方を持ってって、一年分の薪を作って。おいら働きに行くんだから、金ピカの斧より鉄の斧がいいな。そしてハンスは、スコーン、スコーンと、毎日毎日木を切って、毎日毎日薪を作った。それを見てカラスがこう鳴いた。アホ、アホ、ハンスのアホ。金の斧を持って逃げりゃ、うんとこ馬が帰るのに、アホ。けれどもハンスは考えた。うにゃ、おいら3年働くって約束したんだ。約束は約束、守らにゃ。一年分の薪ができると、子猫は金の草刈り釜と鉄の草刈り釜を持ってこさせて、こう言った。どっちでも好きな方を持ってって、一年分の干し草を作って。金ピカの釜より鉄の釜の方がよく草を刈れそうだよ。そうしてハンスは、パッサパッサと毎日毎日草を刈った。それを見てカエルがこう鳴いた。ケロケロ、ハンスはお人よし。金の草刈り釜を持っていきゃ、馬は何十何百とケロ。けれどハンスは考えた。おいら働く約束したんだ。約束は約束。そしていつか3年たったとき、子猫はハンスにこう言った。うちにおかえりハンス。あと3日したら約束通りあんたに馬を届けてあげるわ。ああそうかい。それじゃ頼むよ。こうしてハンスは懐かしい水車小屋に帰ってきた。ちょうどそのとき、二人の兄さんも馬を一頭ずつ手に入れて家に帰ったところだった。ハンス、お前の馬どこにいる？3日経つとやってくるよ。ハンスの話を聞くと二人の兄さんは大笑い。猫が馬を飼ってるなんて聞いたこともないぜ。のろまなハンス、まだ寝ぼけてるのかい？これでこの家は俺のもんだぜ。おっと待てやい、俺のもんだよ。二人の兄さんは喧嘩を始めた。そこで粉引きの父さんは二人を止めてこう言った。待て待て、しばらく待ってくれ。どっちの馬が立派だかとっくり考えてみるからな。いずれにしてもハンスは兄さんたちに追い出され、ガチョウ小屋に寝なくてはならなかった。寝ながらハンスは考えた。約束は約束、どっちにしたって約束守ったオイラは気持ちよく寝られろ。こうして3日目の朝だ。素晴らしいラッパの音が響いた。6頭立ての馬車に乗った王女様の行列がやってきたんだ。行列は水車小屋の前でピタリと止まった。王女様は粉引きの年寄りにハンスはどこにいるかと聞いた。ありゃあ、ガチョウ小屋に寝とりますわ。何分おんぼろでございしてな。すると王女は召使いたちに合図した。ハンスはびっくり。いきなりドヤドヤやってきた人たちに
ガチョウ小屋から引っ張り出されて、まるで王子様みたいな服を着させられたから。王子はハンスににっこり言った。ハンス、私覚えていて、あの子猫は魔法にかけられてた私だったのよ。3年猫のために働く人間がいれば王女の魔法は解けるのだった。あなたのおかげで魔法が解けたので早速馬を連れてきたわ。見ると12頭の立派な馬が並んでいる。見ているだけでハンスは踊り出したくなった。ところでお兄さんたちの馬はどこ？言われて二人の兄さんはしょんぼり。粉引きの年寄りはこう叫んだ。やれやれ、これでこの水車小屋が誰のものになるかやっとはっきりわかりましたわい。馬の他にもお礼はいろいろ。ハンスはすっかり大喜び。水車小屋の跡取りになって、それから一生とっても楽しく過ごしたっていうことだ。めでたしめでたし。